姿、三四郎と申します。入門か。はい、どこの生まれだ。合図です。柔術をやったことはあるのかな。故郷で少しやりました。うん、流派は天神神謡流の大曽根俊平という人に教わりました。うん、聞かんな、そんな男。72歳のおじいさんです。うん、<笑>そりゃあ古い。<笑> 72の、おじいさんに習ったか。<笑>しかし君の体では柔術は無理だろう。どうしてでしょう。小さすぎる。僕はそう思っていません。術で行くというのか。ああ、なるほど。帝大での、あの学士様ならそんなことを言うかもしれんな。は、あの生五郎を知ってるか。はい、名前だけは聞いたことが。 あいつは稲荷町の柳生寺で行道館という道場を開いておる。学習院の教師で満足していればいいものを。柔術は古いから、柔道とかいうものに変えていこうなどと大それたことを言いよって。くそ、理屈でこねった畳すいれんの柔道など人をひねりにしてやるわ。おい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 、ところで姿君とやら、 入門料は50銭だが持っているか。当節柔術家は貧乏でな。<笑>うん、君はいい時に入門した。今夜我々の手で行動館柔道を葬ってしまう。矢の生五郎をやっつける。殺すんですか。殺しはせんが、腕の一本足の一本ぐらいはおるかもしれん。音楽のために 神戸藩の矢野将五郎である。人違いか、それとも闇討ちか。名乗れ素性を。神明喝殺するわ。任せろ。 Yeah.
Goro-san, 腕もおらぬ、名前を言いたまえ。殺せ。私に恨みでもあるのか。恨みじゃない、懲らしめだ。私を愚かなことを言う男だな。そんなことでは日本の武術は廃れるばかりだ。貴様のような若造に恥をかかされて、もはや生きては。その気持ちを充実に生かしたらよかったものを、惜しい。車屋、もう大丈夫だぞ。逃げたか。先生、私がお供します。お乗りください。おお、君は車を引くことができるのか。はい、つい3日前まで車屋をしていました。そうか、では頼む。姿三四郎は矢野正五郎の講道館に入門した。そして一年半の年月が流れた。またやられたよ。戸田さんの裏投げがうまく外せた。もう姿にはどんな技もかからん。そんな。おい、二関、やるか。はい、ではお願いします。やめて、触るんだ、三四郎。触ると怖いぞ、三四郎。やめ。やれやれ、生阿弥陀仏、生阿弥陀仏。おばさん、もりそばもう一杯。よく食べるね、姿さんは。柔術ってのはそんなにお腹が空くのかい。今日もそう言うだろうと思ってさ、もう作っておいたよ。どうもありがとう。いらっしゃい。しけた店だぜ、兄貴。おい、書生、そこをどきな。俺たちが座るんだよ。おい、書生、耳がねえのかよ。痛い目に遭わねえうちにそこをどかねえか。お前さんたち、この書生さんはただの書生さんじゃないよ。おお、ただの書生じゃなけりゃどういう書生だ。講道館の姿三四郎ってんだよ。講道館だと。そいつは面白えや。小肉らしいその面、叩きのめしてやろうじゃねえか。おばさん、ごちそうさん、ここ置くよ。おうおう、逃げるのか、書生さんよ。ここでは店の人に迷惑だ。表出よう。やるおやるな、大吉。兄貴、蹴ろう。やろう。どうだ、参ったか。講道館柔道とはこんなものだ。くそ、くす。分かったか。腕を折るも折らぬも思いのままだ。こら、神妙にせえ。やっ、うわっ、貴様、抵抗するのか。まずい。バカだな、僕は。とにかく、先生に謝るしかないさ。波紋か。
どうだ、思い切り投げてさぞ気持ちが良かったろう。申し訳ありません。どうだ姿、戦いながら俺は先生にも劣らないぞと思いはしなかったか。え、思ったろう。思うのは当たり前だ。お前の実力はおそらく私の上かもしれん。ただお前の柔道と私の柔道とは天と地の隔たりがある。先生、僕は正当防衛のために戦ったのです。正義と信じて戦ったつもりです。それはそれでよかろう。先生の名を汚すようなことになったのは申し訳なく思っております。自分から破門していただこうと考えていました。姿、お前は人間の道を知っているか。知っているつもりです。知っていてそれを行うことができないのは知っているということではあるまい。できます。姿、お前は火の中にあっても水の中にあっても淡々として死ねるか。それが柔道だよ。すなわち天地自然の真理のままに生き死にする悟りだ。この真理によって死の安心を得、生の生たるを知ることが柔道だ。姿、お前の柔道は柔道ではなかった。先生、僕は先生の命令とあれば今でも死ねます。嘘を言え。お前は私が寺の池へ飛び込めと言えば即座に飛び込むか、飛び込んで死ねるか。死ねます。先生、死ね。先生。あ、おう。原稿は今夜お出来になりますか。できる。先生。なんだ。姿をもう許してやってください。夜も更けたし、あいつは乱暴で意地っ張りなやつなんで、あのままでは。姿は出たければいつでも池を出られる。ですが先生のお許しがありませんと。黙っていても出るときは出る。それでいいのだ。先生、どうしてもいけませんか。バカ、姿は死にはせん。考えてるんだ。こら、毎週行こうぞ。どうじゃ、つらいか、三四郎。昼も何十匹か吸い付いただろう。源五郎虫も懐で遊んでいるじゃろう。イモリも食いついたかな。辛いだろうな。返事をせんとこう見ると悟れぬな、三四郎。降参する気はないか。ない。ほっほっ。だが三四郎、そのお主が捕まっているものは何だかわかるか。満身小僧にはわかるまい。悔いだ。おお、そうよ。命の悔いよ。それなしでは泥に沈んでしまうな。お買い上がるには無念。悔いなく罰し。三四郎、その悔いが悟りよ。うるさい坊主だ。おっほっほっほ。夜もすがら月を眺めて夜を明かすか。お主も風流なやつよ。
矢野さんは学習院に行ったが許すとは言わなかったようだな。構わん、僕はここにいても平気だ。一晩使っても悟れぬか。やれやれ、バカ者だな、お主は。和尚、僕はどうすればいい。発心正しからざれば万行虚しく施す。お主の柔術は芸の芸じゃ。その通りだ、和尚。分かったか。よし、上がれ、三四郎。はい。おとみさん。日垣さん。何を見ているんです。いえ、何にも、家に帰るところです。それはちょうどよかった。私もこれから伺うところです。どうですか、先生は近頃。起きたり寝たりですわ。ダメだな、酒をやめなくては。このままでは両位神道流が滅びる。まずい薬だ。酒はダメですよ、先生。血を吐くなんて胃の腑が相当ただれているに違いない。別に痛むわけではなし、酒をやめようとは思わんよ。だが先生はここ2、3ヶ月警視庁へ稽古に行っておられんのでしょう。ああ。先生が武術世話係をお辞めになるときは私を推薦してくださいますね。それはしてもいいが。もちろん先生が辞められないで私も世話係になれば一番都合がいい。そうすれば二人で警視庁の充実を牛耳られますからな。この頃の充実家の集体は目に余る。神明喝殺流の一門は浅草で大道芸人をやっている。天神神王流の磯一門はお玉ヶ池に失速してしまったし、渋川流、三浦流、関口流はどれも都落ちかその存在すらわからん。今何とかしないと柔術そのものが滅びる。おとみ、茶をくれ。はい。先生、私は柔術を統一しようと思っています。統一？そうです。全流派が大道団結し大道場を作らなければなりません。日本の柔術の統合された力が新しい国民の魅力になるように。君ならできるかもしれんな。柔術界の統合された後にはもちろんのことを先生に陶酔になっていただくつもりです。それはなかなかの難事業だな。だからやりがいがあります。その代わり成功した暁にはおとみさんをいただきに来ます。おお。おとみとはそんな約束があるのか。いや、それは。でも許してくださるでしょうな、先生。いや、まあ日垣君、それはそれとして、統合の困難の第一に古道館の矢野正五郎があるぞ。学士の充実ですか。私は矢野を全く覗くつもりですよ。充実界ののけものにして消滅させてやります。矢野さんはご在宅かな。先生はお留守です。稽古をやっておられるようだが。鬼頭流の飯沼先生が門人の一人に稽古をつけていらっしゃるところです。君は門人ではないのか。僕も門人ですが。ですがと。訳があって矢野先生に稽古を禁じられています。なるほど。それではもう一人の門人の方と稽古をお願いするか。失礼ですが、お名前は。両位神道流、日垣源之助。どうやら私の名前をご存知のようだな。どうぞお通りください。少し狭すぎるな。危ないな。いいか、気をつけてぶつかれよ。はい。後で俺もやるから。はい。日垣さん、若年者だが。あ、いや。さあおいでなさい。お手柔らかに。嘘、そこまで。
二石、二石、しっかりしろ。お次はそちらのご門人か。お願いします。いかん、稽古はならん。飯沼先生、稽古止めの身を忘れたのか君は。しかしこの場合矢野先生もお許しになると思います。それは矢野師範がいての話だ。今日はならぬ。しかし。お聞きの通りだ、日垣さん。それではお引き取り願おうか。そうですか、やむを得ませんな。ところで君の名を伺おう。姿、三四郎。姿、君とはいずれどこかで会うだろう。姿三四郎と檜垣源之助、目指す道は違っても共に新しい明日を目指して青春の熱い血をたぎらせていた。そしていつかきっとやってくるに違いない、この二人の宿命の対決。私を抱いて会津の山の中から出てきた姿三四郎が矢野正五郎の講道館に入門して早くも2年の年月が流れた。天才児三四郎はめきめき腕を上げ、正五郎直伝の必殺技山嵐を完成させていた。どうだ、これだけ持っていけば3円ぐらいは貸してくれるだろう。どうかな、3円はちょっと難しいんじゃないですか。しかし姿、絶対に2円は必要だぞ。須崎の薬代に。分かってます。それにだ、久しぶりに酒も飲みたいのよ俺は。いくらなんでもこれは質草になりませんよ、ダンさん。やっぱりな、俺もそんな気はしていたんだがね。待ちたまえ。花尾なら告げてあげよう。いいえ、よろしいんです。
この泥道を裸足では歩けん。さあ、下駄を貸しなさい。いえ、それをいただいて自分で脱げます。僕は早くて上手だ。やってあげる。第八車の上に足を乗せておけば。はい。少し硬すぎるかもわからん。僕は下駄屋じゃないから。あの、本当にありがとうございました。いや、大丈夫ですね。では。法律の書生さんかしら。また頼むよ、番頭さん。ああ、しばらくですね、姿さん。吉屋とは縁を切りたかったが、そうもいかん。そいつは白状白状。そんなに早く出世なすっちゃ、私どもの商売が成り立ちませんや。ところで、聞きましたよ。え、何を。いえね、ほら、今度海運橋にできた天神信用流の八谷孫六先生の道場開きに、姿さんたちの講道館柔道と柔術家の人たちとの試合があるんだそうですってね。そうらしいな。またまた、らしいななんてとぼけないで教えてくださいよ。講道館からはやはり矢野先生が。いや、先生はお出にならないだろう。ほう、すると姿さんですか。まだ誰が行くかわからん。道場開きの招待状には模範試合をしたいから弟子を2名派遣してくれと書いてあった。するともう一人、戸田さんですかね。それは先生がお決めになることだよ。それより番頭さんはその品でいくら貸してくれるかを決めるんだろ。ん、いや、全くだ。で、姿さんはいくらご入用ですかな。3円欲しい。ん、いや、そりゃ無理ですね。こちらの方は随分大きい。こういうのはどうしても3円必要なんだ。津崎さんが病気で薬代がいる。いや、どう見ても2円が天井ですよ、姿さん。じゃあ、あと20銭頼む。ずいぶん上手くなりましたね、姿さんも。じゃあ、2円20銭。恩に着るよ。ところで、お相手の方はもう分かってるんですか。いや、知らない。これは噂なんですがね。もしかして、両位神道流の日垣玄之介。はい、いえいえ、私の聞いたところでは、神明喝殺流の門馬三郎ということですよ。門馬。姿三四郎と申します。入門か。はい。どこの生まれだ。合図です。矢野小五郎をやっつける。殺すんですか。いや、殺しはせん。まあ、腕の一本、足の一本ぐらいはおるかもしれんが、君も工学のために見ておくがいい。腕もおらん。名前を言いたまえ。殺せ。私に恨みでもあるのか。恨みじゃない。懲らしめだ。私を。愚かなことを言う。そんなことでは日本の武術は廃るばかりだ。姿さん、神明喝殺流は荒っぽくておっかない柔術だって言うじゃありませんか。僕はやったことがない。それじゃあもちろん門馬なんてお人の顔もご存じないんでしょう。いや、気をつけなくちゃいけませんぜ、姿さん。戸田です。
姿です。おう、時間か。入れ。行くか。はい。今日の相手が神明喝殺流というのは間違いないと思う。昔先生に神田川に叩き込まれたのを根に持って仇討ちを狙ってるんですね。うん。あれからの月日、彼らも無駄に過ごしてはいまい。はい。姿。はい。お前も彼らには私以上に恨まれているぞ。はい。覚悟はしております。私は柔術を排斥したことは一度もなかった。ただご一心以来生活に敗れて柔術家の行状が世の貧粛を買っている矢先でもあったので、やむなく柔道を名乗った。それが反感を買い敵を作った。他流試合、まして遺恨を持って戦うことなど私の好むところではない。しかし今日の試合は、うん、試練の一つと考えよう。戦う限りは柔道の理想を試合の上に体現せねばならない。私は勝てとは言わぬ。お前たち二人には柔道の精神を全うしてくれることだけを望む。こちらです。戸田さん、お願いします。なんと無様な。それはっと思いっきりやってみ。きつわという門馬三郎殿、報道官姿三四郎殿。おい小僧、冷やかし入門の見せしめに稽古をつけてやる。お手柔らかに。うわぁ、ちょっ、うわぁ、うわぁ、うわぁ、怪我人はいかがでしょうか。どこに怪我人がいるんだ。門馬先生は怪我をなさっていないのですか。これは卒中だよ。酒じゃ、酒と試合して負けたんじゃな。卒中で容体はどうでしょうか。ああ、生死不明、助かったとしても全身不随。試合をしたのはお前さんか。そうです。お前さんの責任じゃない。余計な心配をすると柔術が弱くなる。お嬢さん。人殺し。お父っつぁん、お父っつぁんしっかりして。お父っつぁん、死んじゃう。お父っつぁん。いや、先日は本当にありがとうございました。いえ。君はここで。はい、この田川で働いています。どうぞごひいきに。
こんな高そうな店には僕はとてもとても。あら、そんなに高くはないんですよ。でも僕はご覧の通り貧乏書生です。おとみさん、おとみさん。はい。おかみさんがお呼びですよ。はい、すぐ行きます。それじゃ。本当に来てくださいね。うん。この鍋が台所の隅にあったぞ。大きな穴が開いてるやつだろ。ああ。だから置いていくことにしたんだ。直せばまだ使えるぜ。じゃあ持ってくか。ところで姿はどうした？和尚に挨拶してるんじゃないのか。和尚には本当にお世話になりました。新しい道場にも池があるといいんじゃがの。え、どうしてです和尚？お前がまた慢心を起こした時に飛び込むためじゃよ。和尚も口が悪い。この前ここに来た男、日垣源之助ですか？お前は立ち会えなくて残念がっておったが、いずれはやります。あの時立ち会っていたらお前は負けていた。あの男はそんなに強いでしょうか？わしは坊主だ。柔術は分からん。それでも強いと思われた。そうよ、だからなお悪い。日垣は二関を壁に叩きつけて気絶させた。だから強いと。よいか三四郎、獅子は一匹のウサギを撃つに全力を挙げる。あの日垣という男は17の少年に全力を挙げて戦った。羅刹よ、気迫が違う。恐ろしい気迫じゃった。あのさっきの前にお前はすでに負けていた。破られまいとするお前の心にはもろもろの邪念が働くからじゃ。僕はまだ未熟です和尚。そうじゃ三四郎。だがどうしてもあの男に勝ちたい。どうしたら勝てますか？和尚。不動心。不動心。ありがとうございます。礼はまだ早い。新しい道場に移っても下の下の柔術の修行をしていては同じことよ。まず邪欲を去れ。それが勝敗のもんじゃ。はい。和尚、これからも導いてください。ま、時々ここへ顔を出しなさい。はい。ただしわしへのお供えを持ってくるの忘れるなよ。は？般若湯じゃよ、般若湯じゃ。姿です。お呼びですか？ああ、入りなさい。門人が多くなって稽古も大変だな。いえ、新しい道場になってからみんな張り切っています。今日三島警視総監にお会いしてきた。まだ日にちははっきり決まらんが、近々警視庁で行動官と柔術との他流試合がある。その試合で行動官が柔術に勝てば、これからの警視庁の柔術を我々の指導に任せると三島警視総監はおっしゃった。先生。うん、大事な試合だ。そこで姿、お前が行動官を代表して戦うのだ。私でよろしいのでしょうか？三島総監には姿三四郎が出ると伝えておいた。もちろん今のうちなら変更しても構わんが。やらせていただきます。やらせてください先生。うん、頼むぞ姿。で、向こうは誰が出るんでしょうか？警視庁の武術世話係をやっておられる領医神道流の村井半助師範ということだ。村井先生はお体を悪くなさっていると聞いています。皇帝の日垣源之助ではないのですか？三島総監は村井師範の名を挙げておられた。それ以上のことは私は知らない。ただ村井さんは近頃はお元気になられたそうだ。お父さん。
おう、帰ってきたか。何を見ていたの？もうホトトギスが鳴いている。ほんと。おとみ。何？笑わんでくれよ。わしは子供のように腹が空いてるんだ。今日も稽古したの？市川第八の道場でたっぷりとな。嬉しいわ。お父さん近頃本当に丈夫そうになって。わしもそう思っている。さ、早く夕飯を食わせてくれ。はいはい。お父さん、お酒飲みたくないの？そりゃ飲みたいさ。しかし警視庁の試合が終わるまでは飲まないと決めた。確かに体にはいいでしょうけど、なんだかかわいそう。はい。戸塚流の中田助と波地円太郎が今度新しくできた富士見町の行動館道場に寄せばいいのに、道場破りに飛び込んだそうだ。それで負けたの？負けた。四天王の段吉丸と津崎康平に散々投げられて、方法の手で逃げ帰ったそうだ。まったく愚かな話だ。行動感ってそんなに強いの？強い。時流に乗っている強み。学問のある矢野正五郎の理と力を合わせて編み出した強み。このままでは柔術は行動感柔道に地位を譲る日も遠くない。どうなるの？そうなったら柔術は滅びる。それでいいの？お父さん。わしは戦う。日本の武術のために。だが、あの檜垣のように策略や陰謀で柔道と戦うのではない。実力でやる。両位新刀流の実力でな。お父さんの相手をする人は、行動官は誰が試合に出てくるの？姿三四郎という男だ。勝ってくださいね、お父さん。そのために辛い稽古も続けている。ま、負けることはあるまい。私、明神様にお参りするわ、試合の日まで。そんなことはせんでいい。お前も忙しい体だ。もちろん今日も田川へ戻るんだろう？ええ、お店とっても忙しいの。そうか。店で辛いことないか？ちっとも。おかみさんは親切にしてくれるし、他の人に悪いみたい。はい、お茶。うん。店まで送ろうか？いいの。お父さんは稽古で疲れているんだから、早く休んでください。料理屋に帰るんですね、おとみさん。ええ。ちょっと話がある。私急ぎますので。大事なことだ、聞いた方がいいでしょう。おとみさん、先生は武術大会で行動館の姿三四郎と試合をする。知ってます。先生の命が危ないのだ。え？生優しい試合ではない、命の奪い合いになる。姿は喝殺流の門馬を投げ殺した男だ。父はきっと勝ちます。そんな自信は許されない。柔術初流の中で姿に勝てる者は僕だけだ。父は勝ちます。先生は若くはない。今からいくら稽古に精進しても遅いのだ。富さん、僕は先生を助ける。どんな手段を講じても。話してください。あんたは僕の気持ちが分かっているはずだ。僕の妻になれば。嫌です、話して。富さん、僕は思ったことは実行する男だ。嫌よ、話して。富さん。それはお前が。そうだろう。何度もやつ、ダーンって肘てついよ。同時だぜ、まったく。お父さんは勝つ。お父さんは勝つのよ。姿、久しぶりに私と稽古だ。はい、お願いします。どうか父をお守りください。父が姿三四郎に勝ちますように。運命のいたずらなのでしょうか。おとみが
ほのかに思いを寄せるあの優しい書生さんが父との対戦相手の姿三四郎であるとはつゆとも知らずに、音美はひたすら父の勝利を祈るのであった。そしてその日は刻一刻と近づいている。皮肉であった。姿三四郎がふとした出会いで顔見知りとなった音美さんが、警視庁の武術大会で対戦することになっている村井半助の娘であろうとは三四郎は知る由もなかった。そして音美もまたそれと知らずに父の勝利を信じて祈るのであった。対決。あら。よく眠った。やあ、君ですか。あの節は。そうそう、この前は料理屋のところで会いましたね。おいでになるのをお待ちしていたんですよ。いや、あんな立派な店に僕みたいな貧乏書生はとても。誰かが招待でもしてくれれば別ですがね。私が招待しますわ、花尾のお礼に。それじゃあいくらなんでも僕の方が得をしすぎる。どうです、腰をかけませんか。ここは涼しくていい。お昼寝などなさってずいぶんのんびりしていらっしゃるんですね。下屋へ行った帰りです。九段に戻るんですが、ついいい気持ちになって。私は神田の明神様へお参りに行ってきました。父のことをお願いに日産をしています。え、お父さんご病気でも。 いえ。それじゃあなんで。父は両位神道流という柔術の師範をしています。今度警視庁で行動官の人と試合をします。もし試合で父が負ければ、警視庁の武術世話係を辞めなくてはなりません。そうなると父ばかりでなく柔術をやってる人も、私も困ります。どうして君が。それは私、この世の中で一番嫌な男に付きまとわれているんです。父が負ければ私はその男にどんな目に遭わされるか分かりません。でも
父は勝てると思います。行きましょう。つまらない話をしてすみません。あなたには何をお話ししてもいいような気がしたんです。お父さんの相手というのを知っていますか？知っています。姿三四郎という人です。若いけど実に強い人だと父も申しておりました。君はその男を憎みますか？それは憎いですわ。父にも私にとっても敵だと思わずにはいられません。いっそ試合の前にその人が病気で死んでくれたらと思ったりするんです。僕はここで失礼します。お父さんの分を心から祈っています。ありがとう。しかし勝敗は時の運です。勝つも負けるも運命。ええ、それじゃあごめん。あの、またお会いできますかしら？僕にもわからない。会える日が来れば会いたいと思う。お名前を教えていただけますか？僕は姿三四郎。あの人が姿三四郎。おかわり。あ、ごめんなさい。試合のことが心配か？ええ、足は必ず勝つ。心配はいらん。ええ、今日檜垣と木島がやってきおった。檜垣を試合に出せという例の話をまた蒸し返していった。断ったの？お父さん。当たり前だ。でも檜垣さんがそんなに試合に出たがっているのなら代わってあげても構わないんじゃない？お前本気でそんなことを？檜垣さんが負ける分にはお父さんにも両位新刀流にも傷はつかないわ。するとお前はわしが負けると思っているのか？そうじゃないけど、勝敗は時の運でしょ。そりゃそうだ。だが今度の試合わしはどうしても勝つ。おとみ、見に来てもいいぞ。いいえ、お店を休むわけにはいきませんから。それに行っても試合中はずっと目をつぶっていることになるわ。それじゃまあ胸の内でお父さんのことを祈っててくれ。村井先生は病後であり、半年以上も実戦を遠ざかっておりましたので、新刀流としては必ずしも全幅の信頼を置きがたいと思っております。弟子として私はこれを見るに忍びず、そこでこのお願いに出たのです。総監閣下、この檜垣を新刀流の代表として出場させていただきたいのであります。村井半助はすでに決定しておる。失礼ながら閣下、今日の試合の意図はややもすれば堕落しつつある柔術家への継承として、また勃興した矢野行動官の力を試す意味も含まれての他流試合と存じますが、いかがでしょう？そうじゃ。それならば柔術の側でも一番その時の状態の良いかつ実力のあるものを選んでするのが最も公平と存じます。村井は実力がないか？
決して。ただただ君の方が実力があるというのか。言わせていただければ。入れ。おお、村井師範、日垣君があなたに代わって試合をしたいと熱心に願っているが、そうしてみるか。閣下、今日の試合は私にやらせていただきます。やはりあなたにするか。私のほか新東流を代表して出場いたす者はありません。うん。先生、それはどういう意味ですか。力の強弱は二の次として、その品性、人格がこの大会に出場する資格を決定いたすと思います。村井先生、先生はある意味では柔術への裏切り者ですぞ。30分。参ろう。しばらくでした。何かご用が。父がお会いしたいと申しております。お会いしてお願いしたいことがあるからお連れ申せ、ご迷惑でもお願いしてくれと申しましたので。村井先生が。はい。お父さんはお元気ですか。あれから2ヶ月ずっと寝たままに。そうですか。お父さんはさぞご無念だと思います。しかし僕は戦わねばならなかった。おとみさん、柔道は僕だけのものではない。柔道は日本のものなのだ。だから懸念は許されない。父はお恨みも無念も持っていません。根津の汚い家ですけど来ていただけるでしょうか。行きましょう。僕は君のお父さんの敵だし、両位新刀流、いや柔術諸流の敵だと思っている。思っておりません、父も私も。それは嘘だ。君は自分に嘘をついている。ほら、どいたどいた。ごめんよ。僕を人殺しと呼んだ娘もいた。君もお父さんの仇だと言っていいんだ。お愛想で許されてもしょうがない。憎しみを追って生きていくのが僕の道だ。憎めません、姿さんを。私には無理です。姿君、わしの稽古はにわか稽古だったんだな。浴び寮に飲んだ若い頃の酒も悪かった。それでも行動官との試合のためにわしは生まれて初めて全力を尽くした。あれがわしの頂点だ。試合が終わった時
わしの五体はバラバラに緩んでしまった。たわいのないもんだ。気長に養生なさればお元気になられるんじゃないですか。心臓がダメになったんだな。ああ、それにしてもあの試合は良かった。投げられて気持ちが良かったよ。負け惜しみじゃない。君は柔術の天才だ。古今に少ない生まれつきの柔術家だ。そんな、僕をうぬぼれさせないでください。うん、その言葉がますますいい。姿君、わしの理想は矢野さんと同じように柔術を日本武道として栄えさすことだった。流派なんていらん。一番優れたものを各家から取り入れて日本の柔術をがっちりと築き上げることだ。わしは勉強が足らず、おまけに怠惰だったからそれができなかった。身をもってそれに当たっているのが行動官の矢野正五郎だ。そしてその理想を形に表したのが君の柔術だ。それはちょっと褒めすぎです。お父さん、私ちょっと買い物に行ってきます。ああ、ついでに龍泉堂に回って薬をもらってきてくれ。はい。姿さん、あまり大したものはできませんけど、夕飯を召し上がっていってくださいね。いや、それはわしからも頼む。姿君、ぜひ一緒に食事を。今日はとても楽しい。はあ、乙美は親の口から言うのもなんだが、料理が上手でな。お父さん、それは言い過ぎよ。でも姿さん、本当に食べていってくださいね。え、ではごちそうになります。さあ、いらっしゃい。安い安いよ。姿君、頼みがあるんだ。僕にできることでしたら。わしはもう長くはない。そんな分かっているんだ、わしには。そこで君に頼みたいのは乙美のことだ。いらっしゃい、いらっしゃい。色々入ったよ。君も知っている、わしの弟子の檜垣が乙美を嫁にくれと言っている。乙美は檜垣を嫌っている。そしてわしも乙美を檜垣の嫁にしたくはない。檜垣は強引な男だ。頭もいい。わしが死んだら乙美がどんなに嫌っても妻にしてしまうくらい簡単なことだ。そこでぜひ姿君に頼みたい。乙美を守ってやってくれ。乙美には田川という料理屋のおかみを除いては誰も頼りになる者はいないのだ。わしは君の人格が信じられるのだ。乙美のことを頼みます。困ったな。僕はそんな一介の書生ですから。構わん構わん。乙美がわがままを言うようだったらどうぞ君の好きなように煮ても焼いても構わんですよ。村井先生、乙美を頼みます。新刀流は敵の超過は受けない。敵の情けを受けるほど落ちぶれてはいない。それは檜垣さんの僻みです。乙美さん、奴らは敗者の烙印を押すために花を備えたのだ。亡くなった父に鞭打つおつもりですの？せっかくのお供えをお捨てになるなぞ。そんな勝手なこと父も私も許しません。僕は両位新刀流の後継者としてあの花を拒絶したんだ。私は村井半助の娘として許しません。
私上かねての約定により貴殿との決闘先のごとく決行をつかまつるべく候。10月7日夜8時右京ヶ原地藩立ち会い人鬼頭流飯沼公民殿稽古着着用の上終始充実をもって勝敗決すべきこと付き添い共に無用他言また無用のこと役上に違える者は敗者なりちなみにこの試合生死を決戦がためなり両院新頭流日垣伝之助姿三四郎と遅い待て最後に聞くのはどうしても戦わねばならぬかもちろん一度は戦わねばならぬ二人とは思っておったがしかし命をかけての戦いは許されぬ先生は試合の結果を見届けてくださればよろしいわしは二人を惜しむのだ飯沼先生愚かな若者とお笑いくださいただこれは僕たちの宿命でしたやむを得んでは富さん、それは困る私はお針をしても暮らせますご迷惑をかけませんから連れて行ってくださいそんなわがままな僕は日本中を回るつもりなんですよ身寄りは一人もいないしやっぱり一緒に行きますまあ、海見て、三四郎さん本当に横浜までですよ。ええ、横浜まで。人生は海青春だ
どうだ、これだけ持っていけば3円ぐらいは貸してくれるだろう。どうかな、3円はちょっと難しいんじゃないですか。しかし姿、絶対に2円は必要だぞ、須崎の薬代に。分かってます。それにだ、久しぶりに酒も飲みたいのよ俺は。いくらなんでもこれは質草になりませんよ、ダンさん。やっぱりな、俺もそんな気はしていたんだがね。待ちたまえ、花尾なら告げてあげよう。いえ、よろしいんです。この泥道を裸足では歩けん。さあ、下駄を貸しなさい。いえ、それをいただいて自分で告げます。僕は早くて上手だ、やってあげる。第八車の上に足を乗せておけば。はい。少し硬すぎるかもわからん。僕は下駄屋じゃないから。あの、本当にありがとうございました。いや、大丈夫ですね。では法律の書生さんかしら。また頼むよ、番頭さん。ああ、しばらくですね、姿さん。質屋とは縁を切りたかったが、そうもいかん。そいつは白状白状。そんなに早く出世なすっちゃ、私どもの商売が成り立ちませんや。ところで、聞きましたよ。え、何を。いえね、ほら、今度海運橋にできた天神信用流の八谷孫六先生の道場開きに、姿さんたちの行動館柔道と柔術家の人たちとの試合があるんだそうですってね。そうらしいな。またまた、らしいななんてとぼけないで教えてくださいよ。行動館からはやはり矢野先生が。いや、先生はお出にならないだろう。ほう、すると姿さんですか。やれやれ、生阿弥陀仏生阿弥陀仏。おばさん、もりそばもう一杯。よく食べるね、姿さんは。柔術ってのはそんなにお腹が空くのかい。今日もそう言うだろうと思ってさ、もう作っておいたよ。どうもありがとう。いらっしゃい。しけた店だぜ、兄貴。おい、書生、そこをどきな。俺たちが座るんだよ。おい、書生、耳がねえのかよ。痛い目に遭わねえうちにそこをどかねえか。お前さんたち、この書生さんはただの書生さんじゃないよ。おお、ただの書生じゃなけりゃどういう書生だ。行動館の姿三四郎ってんだよ。行動館だと。そいつは面白いや。小肉らしいその面、叩きのめしてやろうじゃねえか。おばさん、ごちそうさん、ここ置くよ。ああ、逃げるのか、書生さんよ。ここでは店の人に迷惑だ。表出よ。やるわ。やるな、大吉。おう、兄貴、蹴ろう。蹴ろう。わたくと。やろう。
参ったか。行動感柔道とはこんなものだ。くそ。分かったか。腕を折るも折らぬも思いのままだ。こら、神妙にせい。貴様、抵抗するのか。まずい。バカだな、僕は。とにかく先生に謝るしかないさ。波紋か。保証。不動心。不動心。ありがとうございます。礼はまだ早い。新しい道場に移っても下の下の柔術の修行をしていては同じことよ。まず邪欲を去れ。それが勝敗のもんじゃ。はい、和尚、これからも導いてください。まあ、時々ここへ顔を出しなさい。はい。ただしわしへのお供えを持ってくるの忘れるなよ。は？般若湯じゃよ、般若湯じゃ。姿です。お呼びですか。ああ、入りなさい。門人が多くなって稽古も大変だな。いえ、新しい道場になってからみんな張り切っています。今日、三島警視総監にお会いしてきた。まだ日にちははっきり決まらんが、近々警視庁で行動官と柔術との他流試合がある。その試合で行動官が柔術に勝てば、これからの警視庁の柔術を我々の指導に任せると三島警視総監はおっしゃった。先生。うん、大事な試合だ。そこで姿、お前が行動官を代表して戦うのだ。私でよろしいのでしょうか。三島総監には姿三四郎が出ると伝えておいた。もちろん今のうちなら変更しても構わんが。やらせていただきます。やらせてください、先生。うん、頼むぞ、姿。で、向こうは誰が出るんでしょうか。警視庁の武術世話係をやっておられる領医神道流の村井半助師範ということだ。村井先生はお体を悪くなさっていると聞いています。皇帝の檜垣源之助ではないのですか。三島総監は村井師範の名を挙げておられた。それ以上のことは私は知らない。ただ村井さんは近頃はお元気になられたそうだ。お父さん。おお、帰ってきたか。何を見ていたの。もうホトトギスが鳴いている。ほんと。おとみ。何？笑わんでくれよ。わしは子供のように腹が空いてるんだ。今日も稽古したの？市川第八の道場でたっぷり。取れぬな、三四郎。降参する気はないか。ない。だが三四郎、そのお主が捕まっているものは何だかわかるか。満身小僧にはわかるまい。悔いだ。おお、そうよ。命の悔いよ。それなしでは泥に沈んでしまうな。丘へ上がるには無念。悔いなくばし。三四郎、その悔いが悟りよ。うるさい坊主だ。ほほほ、よもすがら月を眺めて夜を明かすか。お主も風流なやつよ。Thank you.
矢野さんは学習院に行ったが許すとは言わなかったようだな。構わん、僕はここにいても平気だ。一晩使っても悟れぬか。やれやれ、バカ者だな、お主は。和尚、僕はどうすればいい。発心正しからざれば万行虚しく施す。お主の柔術は芸の芸じゃ。その通りだ、和尚。分かったか。よし、上がれ、三四郎。はい。和尚。おとみさん。あ、檜垣さん。何を見ているんです。いえ、何にも。家に帰るところです。それはちょうどよかった。私もこれから伺うところです。どうですか、先生は近頃。起きたり寝たりですわ。ダメだな、酒をやめなくては。このままでは領医神道流が滅びる。ああ、まずい薬だ。酒はダメですよ、先生。血を吐くなんて胃の腑が相当ただれているに違いない。わしが死んだら、おとみがどんなに嫌っても妻にしてしまうくらい簡単なことだ。そこでぜひ菅田君に頼みたい。おとみを守ってやってくれ。おとみには田川という料理屋のおかみを除いては誰も頼りになる者はいないのだ。わしは君の人格が信じられるのだ。おとみのことを頼みます。困ったな、僕はそんな一介の書生ですから。構わん構わん、おとみがわがままを言うようだったらどうぞ君の好きなように煮ても焼いても構わんですよ。村井先生。おとみを頼みます。神道流は敵の超過は受けない。敵の情けを受けるほど落ちぶれてはいない。それは檜垣さんのひがみです。おとみさん、奴らは敗者の烙印を押すために花を備えたのだ。亡くなった父に鞭打つおつもりですの？せっかくのお供えをお捨てになるなぞ、そんな勝手なこと父も私も許しません。僕は領医神道流の後継者としてあの花を拒絶したんだ。私は村井半助の娘として許しません。果たし状、かねての約定により貴殿との決闘、先のごとく結婚をつかまつるべく候。10月7日夜8時、右京ヶ原地藩。立ち合い人、鬼頭流飯沼公民殿。稽古着着用の上。けろ！くわ！終わった。
どうだ、参ったか。行動感柔道とはこんなものだ。くそ。わかったか。腕を折るも折らぬも思いのままだ。こら、神妙にせえ。うわあ。貴様、抵抗するのか。まずい。バカだな、僕は。とにかく先生に謝るしかないさ。波紋か。どうだ、思い切り投げてさぞ気持ちが良かったろう。申し訳ありません。どうだ姿、戦いながら俺は先生にも劣らないぞと思いはしなかったか。え、思ったろう。思うのは当たり前だ。お前の実力はおそらく私の上かもしれん。ただお前の柔道と私の柔道とは天と地の隔たりがある。先生、僕は正当防衛のために戦ったのです。正義と信じて戦ったつもりです。それはそれでよかろう。先生の名を汚すようなことになったのは申し訳なく思っております。自分から破門していただこうと考えていました。姿、お前は人間の道を知っているか。知っているつもりです。知っていてそれを行うことができないのは知っているということではあるまい。できます。姿、お前は火の中にあっても水の中にあっても淡々として死ねるか。それが柔道だよ。すなわち天地自然の真理のままに生き死にする悟りだ。この真理によって死の安心を得、生の生たるを知ることが柔道だ。姿、お前の柔道は柔道ではなかった。先生、僕は先生の神道流の代表として出場させていただきたいのであります。村井半助はすでに決定しておる。失礼ながら閣下、今日の試合の意図はややもすれば堕落しつつある柔術家への継承として、また勃興した矢の行動感の力を試す意味も含まれての他流試合と存じますが、いかがでしょう。そうじゃ。それならば柔術の側でも一番その時の状態の良いかつ実力のあるものを選んでするのが最も公平と存じます。村井は実力がないか。決して。ただただ君の方が実力があるというのか。言わせていただければ。入れ。おお、村井師範、日垣君があなたに代わって試合をしたいと熱心に願っているが、そうしてみるか。閣下、今日の試合は私にやらせていただきます。やはりあなたにするか。私のほか神道流を代表して出場いたす者はありません。うん。先生、それはどういう意味ですか。力の強弱は二の次として、その品性、人格がこの大会に出場する資格を決定いたすと思います。村井先生、先生はある意味では柔術への裏切り者ですぞ。30分。参ろう。
に強い人だと父も申しておりました。君はその男を憎みますか？それは憎いですわ。父にも私にとっても仇だと思わずにはいられません。いっそ試合の前にその人が病気で死んでくれたらと思ったりするんです。僕はここで失礼します。お父さんの分を心から祈っています。ありがとう。しかし勝敗は時の運です。勝つも負けるも運命。ええ。それじゃあごめん。あのまたお会いできますかしら？僕にもわからない。会える日が来れば会いたいと思う。お名前を教えていただけますか？僕は姿、三四郎。おかわり。あ、ごめんなさい。試合のことが心配か？ええ。わしは必ず勝つ。心配はいらん。ええ。今日檜垣と木島がやってきおった。檜垣を試合に出せという例の話をまた蒸し返していった。断ったの？お父さん。当たり前だ。でも檜垣さんがそんなに試合に出たがっているのなら代わってあげても構わないんじゃない？お前本気でそんなことを？檜垣さんが負ける分にはお父さんにも両位新刀流にも傷はつかないわ。するとお前はわしが負けると思っているのか？そうじゃないけど勝敗は時の運でしょ。そりゃそうだ。だが今度の試合わしはどうしても勝つ。おとみ、見に来てもいいぞ。いいえ、お店を休むわけにはいきませんから。それに行っても試合中はずっと目をつぶっていることになるわ。で、姿さんはいくらご入用ですかの？3円欲しい。うん、いや、そりゃ無理ですね。こちらの方は随分大きい。こういうのはどうしても3円必要なんだ。津崎さんが病気で薬代がいる。いや、どう見ても2円が天井ですよ、姿さん。じゃ、あと20銭頼む。ずいぶん上手くなりましたね、姿さんも。じゃ、2円20銭。恩に着るよ。ところで、お相手の方はもう分かってるんですか？いや、知らない。これは噂なんですがね。もしかして、両位新刀流の檜垣玄之介？はい、いえいえ、私の聞いたところでは、神明喝殺流の門馬三郎ということですよ。門馬。姿三四郎と申します。入門か？はい。どこの生まれだ？会津です。矢野将五郎をやっつける。殺すんですか？いや、殺しはせん。まあ腕の一本足の一本ぐらいはおるかもしれんが、君も高額のために見ておくがいい。Ah!
前を言え。殺せ。殺さん。腕もおらん。名前を言いたまえ。殺せ。私に恨みでもあるのか。恨みじゃない。懲らしめだ。私を？愚かなことを言う。そんなことでは日本の武術は廃るばかりだ。姿さん。神明滑殺流は荒っぽくておっかない柔術だって言うじゃありませんか。僕はやったことがない。それじゃあもちろん門馬なんてお人の顔もご存じないんでしょう。いや気をつけなくちゃいけませんぜ姿さん。戸田です。姿です。おう、時間か。入れ。なあ、僕をうぬぼれさせないでください。うん、その言葉がますますいい。姿君、わしの理想は矢野さんと同じように柔術を日本武道として栄えさすことだった。流派なんていらん。一番優れたものを各派から取り入れて日本の柔術をがっちりと築き上げることだ。わしは勉強が足らず、おまけに怠惰だったからそれができなかった。身をもってそれに当たっているのが講道館の矢野正五郎だ。そしてその理想を形に表したのが君の柔術だ。それはちょっと褒めすぎです。お父さん、私ちょっと買い物に行ってきます。おう、ついでに龍泉堂に回って薬をもらってきてくれ。はい。姿さん、あまり大したものはできませんけど夕飯を召し上がっていってくださいね。いや、それはわしからも頼む。姿君、ぜひ一緒に食事を。今日はとても楽しい。はあ、おとみは親の口から言うのもなんだが料理が上手でな。お父さん、それは言い過ぎよ。でも姿さん、本当に食べていってくださいね。え、ではごちそうになります。さあ、いらっしゃい。安い安いよ。姿君、頼みがあるんだ。僕にできることでしたら。わしはもう長くはない。そんな分かっているんだ、わしには。そこで君に頼みたいのはおとみのことだ。いらっしゃい、いらっしゃい。色々が入ったよ。君も知っている、わしの弟子の檜垣がおとみを嫁にくれと言っている。おとみは檜垣を嫌っている。そしてわしもおとみを檜垣の嫁にしたくはない。檜垣は強引な男だ。頭もいい。わしが死んだらおとみがどんなに嫌っても妻にしてしまうくらい簡単なことだ。そこでぜひ姿君に頼みたい。おとみを守ってやってくれ。おとみには田川という料理屋のおかみを除いては誰も頼りになる者はいないのだ。わしは君の人格が信じられるのだ。おとみのことを頼みます。困ったな。僕はそんな一介の書生ですから。かまわんかまわん。おとみがわがままを言うようだったらどうぞ君の好きなように煮ても焼いてもかまわんですよ。村井先生。おとみを頼みます。僕はやったことがない。それじゃあもちろん門馬なんてお人の顔もご存じないんでしょう。いや気をつけなくちゃいけませんぜ姿さん。戸田です。姿です。おう、時間か。入れ。行くか。はい。今日の相手が神明滑殺流というのは間違いないと思う。昔先生に神田川に叩き込まれたのを根に持って仇討ちを狙ってるんですね。うん。あれからの月日、彼らも無駄に過ごしてはいまい。はい。姿。はい。お前も彼らには私以上に恨まれているぞ。はい、覚悟はしております。私は柔術を排斥したことは一度もなかった。
ただご一心以来生活に敗れて柔術家の行状が世の品種を買っている矢先でもあったのでやむなく柔道を名乗った。それが反感を買い敵を作った。他流試合まして遺恨を持って戦うことなど私の好むところではない。しかし今日の試合は試練の一つと考えよう。戦う限りは柔道の理想を試合の上に体現せねばならない。私は勝てとは言わぬ。お前たち二人には柔道の精神を全うしてくれることだけを望む。こちらです。戸田さん、お願いします。なんと無様な。それはっと思いっきりやってみ。きつわカッ流門馬三郎殿、報道官姿三四郎殿。おい小僧、冷やかし入門のミス。戸田さん、お願いします。なんと無様な。それ、はっと思いっきりやってみ。きつわきつわきつわ。わかめが神明喝殺流門馬三郎殿、報道官姿三四郎殿。おい小僧、冷やかし入門の見せしめに稽古をつけてやる。お手柔らかに。うわっ、ブロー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 、ブロケガ人はいかがでしょうか。どこにケガ人がいるんだ。門馬先生はケガをなさっていないのですか。これは卒中だよ。酒じゃ酒と試合して負けたんじゃな。卒中で容体はどうでしょうか。生死不明、助かったとしても全身不随。試合をしたのはお前さんか。そうです。お前さんの責任じゃない。余計な心配をすると柔術が弱くなる。お嬢さん。人殺し。お父っつぁん、お父っつぁんしっかりして。お父っつぁん、本当にありがとうございました。いえ。君はここで。
そこまで。二関、しっかりしろ。お次はそちらのご門人か。お願いします。いかん、稽古はならん。日沼先生、稽古止めの身を忘れたのか君は。しかしこの場合矢野先生もお許しになると思います。それは矢野師範がいての話だ。今日はならぬ。しかし。お聞きの通りだ日垣さん、それではお引き取り願おうか。そうですか、やむを得ませんな。ところで君の名を伺おう。姿、三四郎。姿、君とはいずれどこかで会うだろう。姿三四郎と日垣源之助、目指す道は違っても共に新しい明日を目指して青春の熱い血をたぎらせていた。そしていつかきっとやってくるに違いないこの二人の宿命の対決。招待状には模範試合をしたいから弟子を2名派遣してくれと書いてあった。するともう一人、戸田さんですかね。それは先生がお決めになることだよ。それより番頭さんはその品でいくら貸してくれるかを決めるんだろ。いや全くだ。で姿さんはいくらご入用ですかな。3円欲しい。いやそりゃ無理ですね。こちらの方は随分大きい。こういうのはどうしても3円必要なんだ。津崎さんが病気で薬代がいる。いやどう見ても2円が天井ですよ姿さん。じゃあと20銭頼む。随分うまくなりましたね姿さんも。じゃあ2円20銭。恩に着るよ。ところでお相手の方はもう分かってるんですか。いや知らない。これは噂なんですがね。もしかして両位新党流の日垣源之助。はい、いえいえ、私の聞いたところでは神明喝殺流の門馬三郎ということですよ。門馬。姿三四郎と申します。入門か。はい。どこの生まれだ。会津です。矢野将五郎をやっつける。殺すんですか。いや殺しはせん。まあ腕の一本足の一本ぐらいはおるかもしれんが、君も高額のために見ておくがいい。Ah!
殺さん、腕もおらん、名前を言いたまえ。殺せ。私に恨みでもあるのか。恨みじゃない、こらしめだ。私を愚かなことを言う。そんなことでは日本の武術は廃るばかりだ。姿さん、神明喝殺流は荒っぽくておっかない柔術だって言うじゃありませんか。僕はやったことがない。それじゃあもちろん門馬なんてお人の顔もご存じないんでしょう。やっきょ、八つや孫六先生の道場開きに姿さんたちの行動感柔道と柔術家の人たちとの試合があるんだそうですってね。そうらしいな。またまたらしいななんてとぼけないで教えてくださいよ。行動館からはやはり矢野先生が。いや、先生はお出にならないだろう。ほう、すると姿さんですか。まだ誰が行くかわからん。道場開きの招待状には模範試合をしたいから弟子を2名派遣してくれと書いてあった。するともう一人、戸田さんですかね。それは先生がお決めになることだよ。それより番頭さんはその品でいくら貸してくれるかを決めるんだろ。いや、まったくだ。で、姿さんはいくらご入用ですかな。3円欲しい。いや、そりゃ無理ですね。こちらの方は随分大きい。こういうのはどうしても3円必要なんだ。津崎さんが病気で薬代がいる。いや、どう見ても2円が天井ですよ、姿さん。じゃあ、あと20銭頼む。随分うまくなりましたね、姿さんも。じゃあ、2円20銭恩に着るよ。ところで、お相手の方はもう分かってるんですか。いや、知らない。これは噂なんですがね。もしかして両位神道流の檜垣玄之介。はい、いえいえ、私の聞いたところでは神明喝殺流の門馬三郎ということですよ。門馬。姿三四郎と申します。入門か。はい。どこの生まれだ。会津です。矢野将五郎をやっつける。殺すんですか。いや、殺しはせん。まあ腕の一本、足の一本ぐらいはおるかもしれんが、君も高額のために見ておくがいい。腕もおらん、名前を言いたまえ。殺せ。私に恨みでもあるのか。恨みじゃない、こらものように腹が空いてるんだ。今日も稽古したの。市川第八の道場でたっぷりとな。嬉しいわ。お父さん近頃本当に丈夫そうになって。わしもそう思っている。さ、早く夕飯を食わせてくれ。はいはい。お父さん、お酒飲みたくないの。そりゃ飲みたいさ。しかし警視庁の試合が終わるまでは飲まないと決めた。確かに体にはいいでしょうけど、なんだかかわいそう。はい。戸塚流の中田助と波地円太郎が今度新しくできた富士見町の行動館道場に寄せばいいのに、道場破りに飛び込んだそうだ。それで負けたの。負けた。四天王の段吉丸と津崎康平に散々投げられて、方法の手で逃げ帰ったそうだ。まったく愚かな話だ。行動感ってそんなに強いの。強い。時流に乗っている強み。学問のある矢野将五郎の理と力を合わせて編み出した強み。このままでは柔術は行動感柔道に地位を譲る日も遠くない。どうなるの、そうなったら。
柔術は滅びる。それでいいの、お父さん。わしは戦う、日本の武術のために。だがあの檜垣のように策略や陰謀で柔道と戦うのではない。実力でやる、両位神道流の実力でな。お父さんの相手をする人は、行動官は誰が試合に出てくるの？姿三四郎という男だ。勝ってくださいね、お父さん。そのために辛い稽古も続けている。ま、負けることはあるまい。私、明神様にお参りするわ、試合の日まで。そんなことはせんでいい。お前も忙しい体だ。もちろん今日も田川へ戻るんだろう。ええ、お店とっても忙しいの。そうか。店で辛いことないか？ちっとも、おかみさんは親切にしてくれるし、他の人に悪いみたい。はい、お茶。うん。店まで送ろうか？いいの。お父さんは稽古で疲れているんだから、早く休んでください。料理屋に帰るんですね、おとみさん。ちょっと話がある。私急ぎますので。大事なことだ、聞いた方がいいでしょう。おとみさん、先生は武術大会で行動館の姿三四郎と試合をする。